今、麻生さん、またやってくれましたね。なんか、防衛費増税、反対7割なんですけども、これでも国民の理解を得たらしいですね。麻生さんの目はどこについてるんでしょうかね。一体、困ったもんです。まあ、こういったことをね、散々パラ言ってる人ですから、早くね、消えてほしいなと思うんですけども、いや、本当にこういう人がいる限り、私たちの暮らしが楽になるわけないですよね。麻生太郎。本当麻生太郎。責任力。本当にね、自民党から引きずり下ろされた、その、原因を作った張本人、麻生太郎。困ったもんです。まあね、防衛費の増税には、賛成してないですよ。まあ防衛費ですからね、防衛を強化することには、賛成は多かったぐらいにしといた方がいいんじゃないかなと思いますけども、どんなですかね、この人ね。困ったもんですね。麻生太郎。自民党副総裁の麻生太郎。お前何やってんだよ。俺むちゃくちゃ心配だよ。むちゃくちゃ腹立つよ。高級寿司店行ったらしいじゃないか。すき家橋二郎に25万8500円の会計。かぁ。高級割烹32万5380円支払い。かぁ。銀座の高級クラブ。これ43万9000円。こんな会合どこにあんだよ。もう金使うのはさ、民間に金ばらまくってみていいんだけど、俺んとこにも使ってくれよ。もう何やってんだよ。政治資金年間664万円飲食で使う。会合費用は税金。なんでこれが税金なんだよお前。いやこっちはさ、増税でも借金しながらやりくりして払ってんだよ。払ったらお前こんなことに使うなよ。何やってんだよ。もう払ってんだからさ、俺んとこに使ってくれよ。もう麻生太郎この野郎。なんだあれは。北朝鮮拉致被害者のためのブルーリボン、これは飾りか。飯食ってニコニコしてる暇あんのか。このアルカポレ、アホカポレンか。これ何やってんだよお前。麻生太郎本当に心配だよ。もうヤフーニュースに出てるからさ、ちょっとリンクに貼っとくからみんな読んでくれよ。あーでもヤフーニュースとかね、 URL 貼ったら YouTube 嫌がるから、記事の一部をコピペして貼っとくよ。いや本当にムカつくよ。何やってんだよ。笑ってる場合かよ。お前が笑われてんだよこの野郎。いってらっしゃい。まあ、異次元の少子化対策とは言いますけれども、まあ、自民党の皆さんはね、これからも少子高齢化を加速していくことだと思います。というのが、若者の票が少なければ少ないほど、高齢者層の支持を受け続けることができますね。単純な数の理論ですよね。まあ、ですんでね、子供が増えて若者が増えると、自民党を選ばない人が増えるんで、これ困っちゃうんですよね。まあ、そういった形で異次元にまた舞い戻っていくのが、岸田総理、自民党政権でございます。どうもお疲れ様です。今回はね、岸田さんがね、もうすごいことを言い出したんですよ。なんと異次元の少子化対策っていう形で、もうすでにファンタジーというか SF の世界に入ってきましたね。異次元の金融政策ですらちょっと笑いを噛み殺したぐらいなのに、それを真似して、まあ、異次元と来ましたよ、少子化対策。いやー、異次元の少子化対策を挑戦するぞって言ってね、息巻いたわけですけども、じゃあ今度これがね、うまくいかなくなったら、もう打つ手がありませんよって言ったのと同じなんですよね。しかも、異次元の少子化対策って言っても、実際は打つ手がないんですよ。じゃあ、少子化ってなんで起きてるかってことなんですけども、少子化ってのは結局、ロスジェネ世代、昭和40年代に生まれた人が、まあ、いわゆるベビーブームだったわけですよね。この人たちが、まあ、結婚して子供を作らなかったところに大きな原因があるわけなんですよね。じゃあなんで結婚できなかったんですかって。当然ですよ。恋愛をしなかったんですよ。じゃあなんで恋愛ができなかったんですかって言ったら、金がないからですよね。金がなければ、見栄も張れないし、デートも合コンもできないわけですよ。それこそね、まあ、男性なんてのは、自分の稼ぎが十分あるから、それをひけらかすために、まあ女の人にアプローチするわけじゃないですか。で、女の人もね、そこそこ自立するために、そこそこのお金が必要なんですよ。まあでも、女の人もね、なかなかチャンスがつかめずに、非正規を繰り返して、まあ自立ができなかった。ね。なんか未だに親元に暮らしていて、もうそろそろお父さんお母さんも80代になってくるわけですよ。遺産を当てにしだしたみたいなこともありますけども、うわ、うちの親、遺産もないわ、みたいなね。どうするんだって40代50代になって、うん、で、まあちょっとね気の毒なんですけども、40代過ぎるとちょっと女性はね、どんな異次元の少子化対策なんだって話ですけども、それこそね、急に20歳若返りましたみたいな本当の異次元の少子化対策をしてくれたら、急にモテ始めて結婚への道っていうのは開けるかもしれませんけども、いやでもね、40代で結婚どころかもう出産もちょっと難しいわけなんですよ。で、菅総理がね、不妊治療どうこうとかって言われてました。まあ、あれは少子化対策に、まあ、影響が
あった方なんですけども、果たしてですよ、40代で不妊治療に挑戦できるような環境や状況や金銭的な余裕が生まれたとしても、これやる気になるかって問題もまたあるんですよ。なぜなら生まれた後は人は育っていくわけですけども、子供が20歳30歳になるまでに確実に20年30年かかるわけですよ。そう考えた時にね、例えば45歳の女性が出産しました。子供が30になった頃、私は生きてるだろうかって考えなくちゃいけないわけですよ。さあどうします？異次元の少子化対策って言うんだったら、じゃあ45歳の女性がね、急に昨日、明日になったら22歳になりましたって。これは異次元の少子化対策になると思いますけども、果たしてどうですかね？で、非常に申し訳ないこと言いますけども、40代の女性を、じゃあお嫁さんにしようかな、恋愛の対象に迎えようかなっていう心の広い男性がどのぐらいいるかって言ったら、まあ30代40代にはまあいないでしょうね。で、60代ぐらいになってきたらいるかもしれないですよね。再婚組ですよ。それこそもう子供は当てにしないけども、なんか奥さんもね、先立ってしまったし、男一人で60代70代過ごすのも不安だなっていうところで、40代ぐらいの若いお嫁さん再婚できないかなみたいな人いるかもしれませんよ。60代になってくるとさすがにね、20代の女の子と結婚しようなんて、まあそこまで身の程知らずはなかなか芸能人以外にはいないと思いますんで、40代ぐらいで手を打っとこうかなみたいなことになると思いますけども、じゃあ異次元の少子化対策って一体どこにあるんでしょうか。今度は男性に目を移してみると、男性が今ね、40代で一回も正社員になったことないし、一回も年収200万超したことがない人が、異次元の少子化対策って何って言った時には、まず極端に年収が上がりましたね、来月から給料がなんか10倍になりましたとかってね、年収が2000万になりましたって言ったらね、ちょっとは自分にお金をかけて、見栄を張って女の子でも口説こうかなと思うわけですけども、そこに立ちはだかるのがやっぱり年齢の壁ですよね。さすがにね、40代の男性きついですよ。20代の女性にモテようと思ったら、まあ一部ね、芸能人みたいな平民はいますけどもね、大抵の40代の頭してるんですよ。で、今問題で手を打たないといけないのは50代になっちゃってるんですよ。もうすぐ還暦を、要するに老人になってるわけですよ。ね、50代を老人というかどうかっていうのは意見の分かれるところですけども、まあ老人の入り口に立ってるわけですよね。じゃあね、こういうふうに考えてみていただきたいんですけども、20代くらいの女性がね、22、3歳で50代の人をちょっと結婚相手、恋愛相手に選ぶかなと思ったら、パパ活芸はなかなかありえないんじゃないかなと思うんですよね。いや、だって20代の女の子にもお父さんがいるわけでしょ。ね、お父さんとどっこいの人が、なんかね、娘さんをお嫁さんにくださいとか言うわけでしょ。下手したら、そっちの方が年上だったりしてね。なんかそういうバランスもあったりとかして、なかなかね、女性としても恋愛は進んでも、結婚に至るかどうかちょっと難しいところがありますんで、ここを解決する策を岸田さんが持っているからこそ、異次元の少子化対策っていうふうなタイトルがついたのかなと思うんですが、今回はね、内容とか財源には触れずってことでした。出産一時金が50万円になりましたよ、みたいなことはありました。岸田さんはね、もう最大の上げ幅ですとか言いますけども、果たしてですよ、出産一時金40数万円が、数万円値上げして50万だったからって言って、よーし、子供産むぞってなりますかね。だからこれではね、ちょっとあまりにもちょっとしょぼすぎるかなというところがありますんで、例えば出産一時金が中で500万ですとかね、1000万ですとかになったら、これはこれでね、ちょっと頑張ってみようかなっていうふうになったりするわけですよ。で、中にはお金がないから、子供を持てないようなね、ご夫婦もいらっしゃったりするわけですからね。で、お金があれば結婚してみようかなっていうふうに考える方もいるんですよ。古い考え方として、一人では厳しい暮らしも、二人で協力したら家賃も光熱費も半分になるからみたいな、そんな考えあるんですけども、現代社会においてそれは、まあ、ないですね。どちらかというと、共働きすると、どっちかがコスト意識がなくなりますんで、実は出費は増えるんですよ。で、こういうことってあんまり語られてないんですけども、一緒に暮らすとね、生活経費払ってるのはどっちかの名義なんですよ。で、名義の人はやばいと思って一生懸命明細とか見るんですけども、もう片方の方は見ないんですよ。ですんで、結構ね、無駄遣いになっちゃうんですよね。まあ、こういうふうなデータはあんまりさらされてませんけども、割とね、こう一緒に共同生活をする苦悩ってことで、例えば共同生活っていうと、ある宗教団体の人がね、男性同士とか女性同士で、こう共同生活して暮らしてる例があるんですよ。二人とか、まあ、場合によって三人でね。まあ、それは変な意味じゃなくて、本当にコストを削減する意味で共同生活するんですけども、どっちかが必ず浪費するっていうね、そういう風な愚痴が聞こえてくるぐらい、これは隠れた問題なんじゃないかなと思うんですよ。まあですんでね、本当にね、
コスト意識ってのは自分の暮らしではなくて仕事に対して持てる人、どのぐらいのコストをかけたらどのぐらいの売上や利益を生まれるかってことを緻密に計算して利益を見つける人ってのはプライベートでもそれが生きてくるんで、必ず使ったお金に対してのリターンをきちんと取っていくんですけども、まあなかなかそういう人はいないんで、こういうふうなね、資産状況が低たらくになってるということだと思うんですよ。まあそれっていうのも、まあ個人的な責任もあるんですけども、結局はあれでしょ、ロスゼル世代にきちんとした救済策を取らなかった。だってあの時代は就職氷河期っていう風にリアルタイムで名前がつくくらいに、もうこれはどうしようもねえぞみたいな、誰も就職できねえぞみたいな、そんな瞬間だったわけですよ。で、私も実際ね、その就職氷河期の真っ只中に突入しましたけども、2個上の先輩が就職ねえよとか言って自主浪人するわけですよ。大学をね。で、もう1個上の先輩も、本当に就職ねえよとか自主浪人するわけですよ。そうなると、私たちの卒業年度ってなんか知んないけど、1個上とか2個上の先輩も同列に並んで新卒採用を目指すわけなんですよ。いつもよりもライバル多いわけですよね。しかも同年代が180万人だったかな。なんか史上最高の大学受験人数だったわけですよ。で、大学によっては定員の10倍をね、取ってね、で、校舎が足りなくてパンクするみたいなおかしな大学もあったぐらい、本当にとんでもないような競争社会が、私たち昭和40年代生まれ、特に47年生まれだったんですけども、なんとね、大学を卒業する年度にも、人数って基本的に減らないじゃないですか。その4年経って、じゃあ人口がね、18歳人口が急に半分になりましたってことないわけですよ。で、逆に前の卒業年度が被ってくるんで、ものすごい競争率になって、私たちのね、就職時代っていうのは、氷河期ってリアルタイムで名前がついちゃったんですよね。それこそね、100社、受けて、何社通るかなって世界で、私の場合はね、あれですよね、リクルートの、企業情報ってのを、まあ、ある会社ごとに取るわけですよ。はがきでね。で、100数十社エントリーシート送って、戻ってきたのが20社ぐらいだったんですよね。そんなところだったんですよ。20社ぐらいしか書類を出しちゃいけませんよって言われて、まあ書類出しますよね。面接進んだのが3社とかですからね。まあ面接進んだの3社でやばいっていうんで、まあいろんな手を打ってね、また就職先候補を広げていくわけなんですけども、まあなんとかね、会社に潜り込んでいた先輩のつてを辿っていろんな面接受けさせてもらいましたけども、まあどこも厳しいよね、と。だって一応定員は取るけども、昨年の10分の1とかね、大手自動車会社でも、昨年50名取ってたけども、今年は5人なんだよね、と。そんな世界だったんで、それはもう、厳しいですよね、で、当時アパレルがかなりね、まだ人気だったんで、洋服の青山とか春山ってところがかなり門戸を広げてたんですけども、なんとたまたまそこに就職した同期ってのが20年経って今失業してるんですよ。なぜなら紳士服が売れないからっていうね、かわいそうな状況になっております。まあ、これも込みで異次元の、あれでしょ、子育て支援、少子化対策でしょ。自力で結婚して子供が持ってた人に、じゃあプラスアルファの支援をしますよっていうのは、これ少子化対策じゃないですからね。単なる子育て支援、今までやってたことなんですよ。まあこれをやってるのが、まあ東京都だということなんですけども、まあ東京都はね、本来国がやらないといけないことなんですけどって言いますけども、いや違います。地方自治体がやることですよ、それは。子育て支援は。少子化対策ってのは、子育て支援の前、子供がどう生まれるかってことを支援するってことなんで、あ、この人はお金があったら結婚するだろうな、みたいな人にドカーンとお金を与えれば、それは、まあ、めでたしでね、出産に至る子供が増えるってことになるんですけども、それを一切しないわけですよ。ただ、自力で恋愛できない、自力で結婚できない人に、どう支援するかっていうのが少子化対策なのに、まずそこをしないといけないのに、生まれた人に対してお金あげますっていうふうにね、自力で出産までたどり着いた人には、なんとかね、助けてあげるけど、自力で恋愛もできない、自力で結婚もできない、自力で出産もできない人に対しては、税金だけ払って死んでくださいみたいな制度なわけですよ、これは。これが、まあ異次元といえばね、まあ異次元から宇宙人がやってきて、地球人殲滅作戦、これが少子化対策だみたいなことになっちゃうと思うんですけども、怖いですよね。はい、じゃあまあいろいろ言ってもね、キリがないんでこの辺にしときましょうか。まあ岸田さん、異次元はもういいですから、少子化対策だけやってもらいたいなと思います。少子化対策はね、またね、我が子、翔太郎だけにしてるんじゃないでしょうね、まさかね。所得倍増は結局自分の息子だけに成功して、ほとんどの国民は置いてかれたわけなんですけども、逆になんか増税というプレゼントをくれましたね。さすが、文句言うやつは増税だってことでね、今回は終わりていこうと思います。はい、さすがにね、岸田総理、やりすぎたということで、菅前総理からね、まあ叱られてますね。これは直接ではないですけども、インタビューに答えて、まあこれは確実に岸田総理を批判している言葉というふうに考えられます。まあ急に
この菅総理の口をついて出た言葉ではないと思いますから、ずーっと鬱積したものがあるんでしょうね。まあなんせ菅総理ってのは誰よりも私利私欲なく国民に尽くしてくれた短期政権だとも言えるんですよ。そしてその地位に居座ることなく、さっとね、自分の身を引いて、自分は、その器ではないからということで、ね、すごく謙虚ですよね。権力にしがみつこうという気持ちは全くないと。どちらかというと、粛々と業務をこなしてきて、気がついたら多くの方に、みこしに上げられて、安倍総理のね、まあ、ピンチヒッターということで、総理の座に就いたということで、まあ、異例のね、出世であり、異例の運命を持っている方だと言えます。だからこそ、誰よりも国民のために、自分の身を晒してきたからこそ、岸田総理のこの勝手ぶりが許せないんじゃないかなと思います。まあ、菅総理といえばね、携帯電話の引き下げにものすごく尽力していただいて、私も直接恩恵を受けてますよ。だからそういう意味では、あとふるさと納税も今では当たり前のようにやられてますけども、これも問題はあるけれども国民のためになってますからね、素晴らしいことだと思いますよ。問題はありますよ、反動はありますけども、でも私たちが得したことには間違いないと思います。こういうふうに国民がどうやったら最も利益を得れるかってことを考えてやるのが総理の仕事だと思いますけども、菅総理って何ですかね。やっぱここまでやってくれたのに、岸田総理に対して、まあ増税はねすぐにポンポン決めるし、で国民の所得は上げないし、自分の息子をね秘書官に当てて給料バンバン払うし、で、あれでしょ？寒い中アイスクリーム食べてイエーイみたいなインスタグラム投稿してるし、本当にね、腹が立つ岸田総理ですよね。まあ、その言葉を、国民の言葉を代弁して、菅総理がね、これからお話しくださいますんで、直接インタビューの模様をどうぞ。総理でありながら、派閥の会長を続けるのはいかがなものか、と、菅前総理が岸田総理に苦言を呈しました。まあ、総理大臣というのは、国民全体の先頭に立って汗を流す立場にある。こういうふうに考えております。ですから、まあ、歴代の総理大臣の多くの政治家もですね、派閥から出て総理を務めていられたのではないかなというふうに思ってます。昨日突如上がった岸田総理への批判、今日永田町では波紋が広がりました。岸田総理総裁が何か派閥職を露骨に出して何か仕事をされた、決定をされた、そういったことは全くなかったと。派閥は離脱して総理総裁を務めるというのが、まあ、ある意味安倍総理までの慣例であったわけでありますから、まあ、これは岸田総理ご自身がよく判断されればいいのではないかと思います。自民党だけでなく野党にも反応が。感覚としては私は正しいと思ってます。まあ、やっぱりいろんな意味で自民党内に不満が溜まっている証拠なのかなというふうに思っています。政治家は派閥の意向を優先すべきではないと強調した菅前総理。今の状況というのは国民の声が政治になかなか届きにくくなっているのかなという、まあ、そういう懸念を感じています。菅前総理による岸田批判、永田町ではなぜではなくついにという感じのようです。実はこれまでもし岸田総理が起きるなら、まあ、その中心になるのは岸田総理と距離を取ってきた菅前総理になるだろうと、これずっと見られてきたんですね。まあ、ですから今回の発言を受けて、まあ、菅さんが動くのか動かないのか、永田町は早速ざわついています。これは明らかに岸田さん批判でしょ。菅さんはのろしを上げた感じだよね。あまりはあんまりだ。まあ自民党のね、あまりさんが自分の犯罪を棚に上げてですね、また余計なこと言ってますよね。少子高齢化対策とかね、もう口出すなって話なんですよ。だって30年後に自分は生きていないことを前提に、あともうちょっとやりくりしようかなとぐらいしか思ってないわけじゃないですか。うん、だからね、やっぱり30年後もこの社会に生きている人が30年後のことを考えれば、それが失敗しても自分自身で選択したことに自分自身で責任を取るわけなんで、まさに自己責任で、自民党の好きな自己責任が成り立つわけじゃないですか。今はね、自己責任論じゃなくて、なんか知んないけど、高齢者世代が危ない橋を渡る、その付けを若者世代に押し付けてるだけで、増税とかね、なんか消費税増税だとか言ってますけども、消費税増税すると、それこそね、もうご年齢を重ねた方、70代、80代の方は、この先、10年、20年、消費税の増税払えば終わりですけども、今10歳の方とかね、20代の方って、これから50年、60年消費税払うわけですよ。どんだけ重税なんだってことですよ。だから瞬間的なパーセンテージで見るんじゃなくて、生涯税金にいくらぶち込まれるのかってことを考えたら、昭和に生まれた人って人生の半分を消費税なんて払わずに生きてきたわけじゃないですか。まあ無責任な発言してるなと思いますよ。これはね、昔々戦争が起きてた時代に、この国の将来のためには特攻隊が必要だとか言ってね、若者を煽って特攻隊生かして、自分たちはどう転んでも飛行機に乗って突っ込まないわけじゃないですか。で、安全なところからね、自分たちの理屈を若者に押し付けて、若者に犠牲を強いてただけの、そんな旧世代の、なんかね、名残じゃないかなと思うんですよ。まさにこの甘利さんなんて、同じ世代が特攻に行ってるわけでしょ。
その人たちが将来を頼むとか言って、頼まれた将来がこれですかって話ですよ。それは特攻隊もね、戦争でお亡くなりになったことも浮かばれないですよ。ちょっと恥ずかしいと思わないんですかね、生きながらえてることがね。いや、こういうふうにね、私はね、この甘利さんの発言とか本当にもう万死に値すると思いますよ、こんなこと。平平のんのんと言えるっていうのは。もう早く退場してほしいですね。怒りしか出ないですね、この人はね。甘い、本当に。名前の通り、甘い、この人は。甘い利益に群がってるから、甘利なんていうね、名前がついちゃうんだろう。まあ、他の甘利さんという方には申し訳ないですけどね。それもこれも甘利さんが余計なことばっかりやってるから、全国の甘利という名字の人に迷惑がかかってると思っていただきたいかなと思います。甘利はあんまりだ。甘利はあんまりだ。